それでは早速最初のコーナーお届けしていきましょう。まずはこれを見て地元の情報通になろう、地元通のコーナーをお送りしていきます。前半は地域の話題を3本ご紹介していきます。それでは早速どうぞ。高鍋町内の小中学校4校を対象に学校給食で地元の餃子が振る舞われました。この活動は餃子の町高鍋推進協議会が名物である餃子の魅力を広めようと毎月3日の餃子の日に合わせて行われたものです。今回は協議会の会員である高鍋餃子、中華料理キキ、餃子の真渡りの3店舗が無料で餃子を提供。中でも小中学校4校のうち高鍋東小学校では薄皮のパリパリ食感と野菜たっぷりのあんが特徴の高鍋餃子が給食に登場しました。児童たちは地元で慣れ親しまれた味を美味しそうに頬張り、あっという間に完食していました。美味しそうに食べてますね。テレビ見ちゃったらさ、1になった。美味しかった。餃子と野菜もいっぱい出てて美味しかったです。餃子美味しかったです。餃子の町高鍋推進協議会では今後も高鍋町の餃子を多くの人たちに広めていくための活動を続けていきたいとのことでした。宮崎県民総合スポーツ祭が4日から開幕し、清武体育館では5日にバウンドテニスの競技が行われ、13人の選手が参加しました。この大会は障害の有無や年齢にとらわれず、スポーツを普及し、健康の増進や仲間づくりを通して県民生活を豊かにすることを目的に毎年開かれています。楽しそう。これバウンドテニスは、弾むという意味のバウンドと、長さ10メートル、幅3メートルの限られたスペースという意味のバウンダリーに由来しており、基本ルールはテニスと同じです。屋内競技でテニスほど体力を使わず、狭い場所でも手軽にできることから、老若男女問わず楽しむことができます。宮崎県はですね、バウンドテニスという知名度が低いもんですから、だから皆さんやっぱりバウンドテニスって何って聞かれるところが多いと思いますので、やはり普及を第一に国スポに向けて頑張っていきたいと思います。やっぱりいろんな都市の人と一緒にこう同じような舞台で戦えるからいいですね。勝利を目指しつつ競技を楽しんだ選手たち、大会を通じて幅広い世代で交流も深まったようです。宮崎ブーゲンビリア空港では現在2つの展示会が開かれています。1つ目は1階オアシス広場にて、2022宮崎国際現代彫刻空港展と題した、今回で31回目を迎える展示会です。彫刻というのは、基本的に触れるんですね。絵のようにただ眺めるだけじゃなくて、素材も石があったり鉄があったり木があったり、多様な表現がありますので、素材感を確かめながらいろんな角度から見ていってもらえると楽しめると思います。例年は海外からの出展者もいますが、コロナ禍の影響で3年ぶりの開催となる今回は国内33人の作品のみが展示されています。作品のテーマや素材は自由で、木材や石のほか鉄やアクリルなどでそれぞれのイメージを形にしています。直接触れて楽しむことができる宮崎国際現代彫刻空港展は6月19日日曜日まで開かれています。続いて2つ目は3階エアポートギャラリーにて伊集院忠さんの個展が開かれています。伊集院さんは現在都城工業高校で美術の教師をしていて、空港での展示はおよそ5年ぶりで2度目になります。1度目は色彩の鮮やかな作品が多かったという伊集院さんですが、最近では日本らしい和のテイストを表現することが多くなったそうです。一見水墨画のように見える作品は、墨液以外にもアクリル絵の具や国内外の鉛筆を使って表現していて、間近で見るとその明暗の深みが分かります。
テーマは命とかあと自分自身ということでやってます。作品一つ一つにちょっと物語性とかメッセージ性というのを入れてます。こんなところにこんな絵があったとか見つけてもらいたいなと思っているところです。ぜひ直接見て、発見してみてください。伊集院さんのさまざまな表現に触れることができるこの展示会は6月29日水曜日まで開かれています。まずは前半地域の話題を3本ご紹介しました。はい、1つ目高鍋町の餃子を学校給食へということでいかがでしたでしょうか。給食で餃子いいな、美味しそうでしたね。美味しそうでしたね。なんか僕らの頃もたまに餃子出てたんですよ。そうなん、小さいおかずで、うんうん、であれでもすごい美味しかったのに、うん、高鍋餃子ってなるとね、地元の高鍋町内の餃子がということですもんね、うん、でお肉も野菜も入ってるんで、栄養バランスすごい食べ物なんですよ、餃子って、なんかいいですよね、あの餃子を食べて大きくなってね。そうですね、はい、食べたくなってきたな、本当だ餃子が。さあそれでは2本目ですけれども、はい、宮崎県民総合スポーツ祭ということなんですけれども、うん、これあの4日5日を中心に16日間にわたって開催されているというものなんですけれども、うん、ですね、競技の部が47競技そしてレクリエーションの部が10競技合計57競技が行われているんだそうですね。なんかね、あのみんなでこうやって返して体を動かすって気持ちがいいでしょうね、うん、はい。さあそして3本目は、宮崎空港ブーゲンビリア空港での2つの展示会ということで、いかがでしたか。いやまずはその彫刻なんですけれども、うん、実際手で触れられるっていうのはいいですね。珍しいですよ ね触ってもいいって、うん、あれで触った子どもたちがこう刺激されてね、うん、絶対あると思いますね、うん、この素材気持ちいいみたいないやそういう感触って大事ですもんね、はい、うん、そしてねあの3階のエアポートギャラリーにて伊集院忠さんの個展開かれているということで、伊集院さんね先ほどあの高校の先生をやられているって言ったじゃないですか、うんうん、はい、これあの作品いろいろね作られてましたけど、夜10時ぐらいに寝て深夜1時2時に起きてそこから朝まで描き続けて仕事に行くことが多いそうですと、わいうことで、もう本当魂を削って描いてるような作品だと思うんで、ぜひ皆さんも見ていただきたいなと思います。はい、まずは地域の話題3本ご紹介しました。